で雨ばかりでしたが、やっと晴れました。日曜日の午後ですね。シルバーウィーク最後ですか。私、土曜日は仕事で、土曜日じゃない、金曜日ね、金曜日仕事で、土日と休みで、昨日は雨降ってたんで、今日ね、日曜日やっと晴れたんで、久しぶりのバイクです。2週間ぶりでございます。晴れてるってだけでいいですね。ずるずると時間ばかりが過ぎてしまいます。バイク乗っててもずるずる時間は過ぎますがね。ただね、乗り物乗ってるといいですね、やっぱね。久しぶりの晴れですよ、ほんと。路面はただまだ相当雨降ったんでしょうね。ところどころ、山なんで濡れてるとこがあんのかな。こんな感じです。そして今日は、レッドバロンに行ってオイル交換してきました。バイクのね、こいつのね、この子のあそこはオイル会員で安い方のオイルですね。 10W40 変えてきました。調子いいですね。約4500キロくらい乗ってたかな。この CRF で一番最長の交換距離ですかね。今までそんなにね、マフラー変える前まではそんなに乗ってなかったんで、今回一番最長ですね。4500キロは。言うて交換のマニュアルの交換タイミングは6000キロまたは、1ヶ月じゃない、1年なんでその間にはねしっかり入ってるんで、早いといえば早いけど、気分的に変えたいときは変えちゃった方がいいですね。純正がね、前回これの前に入れてた純正が 5W30 でして、新しくパッケージの変わったで、それがちょっとね、ギアの入りが少々ね、ほんのちょっとだけど悪かったんですが、レッドバロンのこの 10W40 相性いいですね、うちの個体に限っては。前乗ってたジェベルの時、ジェベル 250XC という国車鈴木のね、それの時はちょっとレッドバロンのオイル硬くて重い感じだったんですけどね。この CRF では、相性いいですね。他の方は分かりませんが、調子いいです。すいませんねまた私が現れましたの箱さんですね。新型か、綺麗だな。ホンダの稼ぎ頭乗用車ではなく軽だというね。いいんですか。ありがとうございます。車体行きます。毎度の道なんですが一応掘っていきます。ほんと久しぶりなんでね、
の家の方でもうね、半袖でいてちょうどいい、気持ちいい、涼しくて気持ちいいって感じなんで、さすがに山はね、やっぱね、このちょうどオールシーズンのジャケットでちょうどいいですね。下は T シャツですね。これでちょうどいい。もうすっかりね、陽気が変わっちゃいましたね。まあ前の方も、まあ、ちゃんと着込んでというか、ね、あれはパック入りのちゃんとした今時のジャケットですね。私これ中面取った年かその次の年あたりに買ったもう年季物のオールシーズンです。あっちこっちボロボロですが、親が継ぎはぎしてくれて、まあ、外見は平気なんですけどね、中がね結構擦れちゃったりして、20年ものの新しく更新しろよ着るものくらいってね、ダメなんです私どうも新しいものを受け入れられなくてね特に服とか靴は、まあ長年着ております。まあある種の、まあ人によってはそんなのねえよっていうのはあるんですけど、お守りじゃないですけどね、長年着てるもの、なんか験担ぎみたいなものもあります。ブーツはね、ブーツはやっぱ穴が開いてきたりするんでね、定期的に買うしかないですよね。気持ちいい風が気持ちいいな。久しぶりだな、ほんと。バイクに乗れる幸せ、まあ休日なんでこうなりますね。ちょっと荷物が前のライダーの荷物右に傾いております。まあ落ちそうで落ちないんでしょうな、あれな意外と降りてみてびっくりってやつですね。ああ寄ってたでね、あらまあ2台いるとは思いませんわなまあ、勝手にまっすぐでございます付き合わせてもらいますよ、後ろ下下とギアの選択を間違えると置いてかれます253ところどころやはり、まあ、ウエストまではいかないけど広いところがありますね。そしてそう、今日レッドバロンに行って、まあオイル交換の間ね暇だったんで中古車を見てたんですが、いやー本当に値上がりしてますね。びっくり。昔90年代にイラストなんかっていうのがあったのかな、まあ、96年式だかなんだかって書いてあったんで、中古で29万、確かねあの当時新車で雑誌ですげえ安売りで下手したら20万切ってたような気がするんだよな。それが今
近く走ってて29万の値段がついてました。ちょっとびっくり。いや上がってる上がってるとはね聞いてましたけど、あれは昔の当時のね値段知ってるとねほんとびっくりですよ。でやっぱやれ具合とかね、キャブなんでね手入れ自分でできればまあやっぱりねキャブっていうのは手入れすれば調子いいですけどね。ちょっと本当驚き。他のバイクもまあ軒並み400系も400のバイクも多分高かった、すごい高かった。で昔はレッドバロン2階にね中古車あったんですが、鎖が張ってあったんで、あれ2階在庫あるのかな、在庫も多分売ってますねあれね。高いよ高い。であとオフ車系はもうほぼなかったですね。2台だけ。WR、ヤマハの WR っていうね、すごい性能のいいモデルのが1台85万円、2万、それも2万なんぼだったかな。まあ値段の割には値段じゃ距離の割には新車高かったからね、あれ80万くらいしたのは80万くらいって言って、あれは何だろう、どうしたんだろうって感じですね。それとあともう1台がトラッカー、いいトラッカーか、あれがあったくらいですね。なんとも寂しい限りです。オフ車のあれがもう世界がなくなったのか、在庫が全部はけてるのか分かりませんが、こんな感じでしたね。あとそう私がよく見ている動画の、方のレビューで、レンタルレビューでね、まなみさんって方のあれなんですが、鈴木の、鈴井650だったかな、それの実写がありまして、いやーなかなかかっこよかったですね。で車体も650の割にそんなにね大きくなって、これならなんか自分でもまたがって乗れそうって感じですかね。まあ免許はありませんが、あれはなんか動画で見てた時はそんなにどこが美しいんだろう、かっこいいんだろうなと思ってましたけどね、実物見たら美しいっていう言葉が分かりましたね。やっぱあれですね、実物見ないと分からないですね。まあうちの子はメタボですかね、フロントが。これメッシュのジャケットで来なくて寒いよ、メッシュ下 T シャツだったら。絶好調、エンジン絶好調ですね。なかなか
ドないとダメですね。ちょっと怪しい雲だな。さすがにカメラマンはいないね。富士山の人ですね。半袖気のせいか。いや、見てる方が寒いわ。あとね、メンテ、そう、今年はね、メンテ、まあ大体やりたいと思ってたことが、もう9月の後半ですが、やりたいと思ってたことが大体ね、前後のタイヤと、あとチェーンね、スクロケチェーン、なんとか全部できたんで、オイル交換も今日したんで、なんとかなんか今年やりたいメンテはできたかなーって感じですね、バイクね。で、これから車ももうちょい1週間後くらいには車の方も半年点検ですか、まあオイル交換ですね。車もオイル交換入りますね。大体メンテはこれくらいかな。あとどこも壊れてくれんなよって感じまあ壊れてるわけじゃないんですが、定期メンテですね、バイクに関して。車もね、車もバイクも、まあ、特にグリッチアップとか自分でやってないんですけどね。あとはタイヤの消耗とかね、気にせずに今年は乗れるかな、もうね。先にね、今年リアタイヤ変えたんですが、その次にフロントタイヤ変えるまでの間は、フロントタイヤの溝がなるべく減らないように、フロントのブレーキをね、あまりね、かけるという言い方はまあなんか安全じゃねえとか言われて、強烈にかけないようにね、強烈にかけないようにするのがですが、メットかぶってましたね。なぜこっちを見るライダーさん、そうなんです、なんでもう気にせずに長距離も行けますね。とは言いつつも、だんだん涼しくなってくると、乗らなくなってくるかな。寒いの苦手なんでね。看板一瞬で理解できる人いるんでしょうか。そっち止まれだろう。そうだろうなランちゃんブンブンやってましたそりゃそうだろうな。多分分かんない、見てないから分かんないけど止まらずに来たんだろうな。まあそんなこんなでございます。いつもの道でぐだぐだ喋っております。さあここのヘアピンを抜けたら、動画を終了にしたいかな。午前中はもっと人いたんでしょうね、これね。思ったよりバイク少ないな。ベンツベンツって言い方、気の抜けた言い方しますが、トヨタの車かと思った3ダイヤモンドになってるんで、ダイヤモンドじゃない、三菱のサイダーみたいになってるんで、ベンツですね。芦ノ湖も
曇ってるせいで灰色の湖になってますね。お、なんだ、背中に、あ、釣りか小さい槍でも背負ってるのか。はい、まあそんなこんなで、久しぶりの動画になりました。ご視聴ありがとうございました。それでは失礼いたします。いやー、気持ちいい温度だ。はい、失礼いたします。